、多分今もうライブ始まってると思います。松田さん、こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆様に見えているでしょうか。まだ見えてないと思うんだろうな。視聴者数32人になりましたね。はい。放送のテレビみたいです。よろしくお願いします。お願いします。ですね、今日はタイトルにもあるんですけれども、投資のお話ということで、ゲストに僕の投資の先生の松田さんをお招きしております。よろしくお願いします。お願いします。そうですね。はい、そうなんですよ。松田さん、今日いつ来るの？軽いね、ところから、投資の重い話に入る前に軽いところから行くと、マニラとかフィリピン、ついに開国いたしております。いや、ようやくですよね。本当にもう、結局2年ですよ。2年、ちょうど2年、ほぼ2年の僕なんですよね。町田さんとはいつ会えるのかな？そうですね。今、行くことを予定してまして、あ、そうですか。行った時には、そうなんだ。楽しく楽しい。これ、乾杯できるから、現地でできたらいいなと思ってるんで。そうか、こっちからね。ですよね。そうか、町田さんがついに帰国というか、帰国するというか、こんな時代が近いんですね、3月でね。それは、どうも。そっか、そっか。いいですね。僕の状況としてはですね、もし、僕のチャンネル普段からご覧になっている方、後ろの風景違うの分かります？結構そうですよ、僕。お子さんにね、やっちゃう。子供が雲、息子の山と、息子の山とか雲を後ろでやってますけど、息子がいるんですよ、今。そうなんですよ。ただ単に引っ越したというじゃなくて、マニラの状況も含めて言いますと、この部屋ですね、非常に安く借りることができました。まだ開国したてですごく、あれなんですよね、やっぱり家賃相場というのが下がってまして、もしかしたら今ぐらいの底値かもしれないですね。うちもオフィスフィリピンに構え直すのに、それで3月行っていい場所取っちゃうかなと思ってるんですけど、明らかに中国人いないから安くなってるんじゃないですか。なんですよね。いい場所何してるだろうな、そう、いいとこがね、安く借りられるんですよ。早速ね、皆さんお待ちかねの相場の方なんですけれども、僕の、素人目線ですけど、僕の方から言うと、本当にさっき YouTube でもそうだし、Twitter とか、ね、ブログとかでもそうですし、世間に伝われるのは、今年は簡単じゃないぞと。2020年とか21年はみんな米国株大ブームで、みんなが米国株行けばいいんだって言って、僕も含めて、始めたじゃないですか。で、実際のところ、すごくみんな、僕も含めてみんな稼いでるはずなんですよ。もう簡単に誰でもお金拾うような感じですよ。誰でも稼げます。株始めた人が。でも、最近で言うと、ウクライナ情勢だとかいろいろあって、結構悲鳴が上がってますからね。で、アメリカでは、コロナの補助金で食べちゃってる、お金しない、ご飯食べられる人も多いから、雇用のコストが上昇中なんですね。仕事したくないということで。なもんで、インフレの予測が立ったりとか、っていうことはどうやら株が地味な展開になりそうだみたいなね、話ですよね。じゃあどうするのかっていうのがこの回のテーマにしたいんですけれども、一言どうですか、まず最初に、ジャブぐらいで。いや、一言で言うなれば、まさに分散が必要な、今年の相場だなと思っていて、私の専門領域って、視聴者の方がご存知かなんですけども、まさにフィリピン株になってくる形ですが、この相場が落ちている中、フィリピン株がむしろ絶賛上昇中というのが、確かにそうですね。トレンドでして、2年ぶりの高値ぐらいになりましたよね。先週ぐらいですか。はい。やっぱり国内の状況から見ると、非常に堅調に伸びているというところも含めると、
やっぱり今まで本当レバナツって言われるように、もうアメリカ間の S&P に販売でやってれば誰でも儲かるって言われてた迷信が今崩れた状態になってくるので、ちょっと上がってきましたよね、そう。っていう中から、日本世界のマーケットがついてくるかなっていうところと、逆については、フィリピンみたいなところがまだまだあると思いますし、ロープレイはやります。今かなり下落している状況ですし、参加世界ので見たら、全然面白い。どこ行かれるんですか？正直に今年は楽しいな。視聴者の方の状況が分かった。いろんな思いしてるからね。お祝いしてあげてください。そう、町田さんをちょっとちらっとご紹介しなきゃいけないと思うんですけど、僕の高校の先生といや、同じジムなんですけど、カメラの置き場所をちょっと変えたんですけど、見え方がちょっと近いです。本当、アキラ先輩とお会いさせていただいて、同じ場所です。そうです、そうです。同じ場所です。株の専門のコミュニティで勧誘戦に。ちょっと今ね、僕ね、いつもだったらこれ iPad で町田さんが運転するところなんですけど、ホワイトボードの町田さんってちゃんと著書も出された紙の本とか電子書籍とかもAmazon で買うことができます。この動画の概要欄に町田さんのね、Amazon のリンクです。はい、ご著書の Amazon のリンク貼ってありますので、よかったらご覧ください。4月1日からです。そうなんです。それを僕がある日、2年前の3月は募集期間。何、町田健とこんなのあるのフィリピンで投資なんてあるのってことで、いきなり町田さんに連絡を取ったってはい。で、どうしますか、今年はっていうことで、春期って感じですね。まあ、フィリピン株2割ぐらいでしたかね、去年までは。ほぼ、僕はまあ、ビットコインのちょっと、はい。全体の5割以上は米国株、で2割2割で、フィリピン株でビットコインがやってきたんですよ。アマゾンのトライでも、ちょっと米国株が次の展開になりそうという何回も話がもうちょっと、確かにさっきやっぱりこれ、この880系、WW880 旧モデル、新モデルじゃない。旧モデル、新モデルっていうだけで、このツーボックスの広さが微妙に違うのよ。あ、そう1ミリ、2ミリの差がある。それによって、ちょっと合わん。いや、違う。ちょっと合わん。もうちょっとなんもうちょっとしたもうちょっとフィリピン株の13のドライブがどっから行きますかね。やっぱりまず世界の相馬のところから一緒に考えていくのがいいかもしれないですね。だからもう、やっぱりアメリカとか、そういうのが見込みがあると思うんで、それが今後どこに向かうのかというところから、フィリピン株と対級していくと、普段学ばれてない方でも比較的分かりやすい伝えています。フィリピンの投資っていうものを見たことも聞いたこともないので、ご覧になるといけないので、その辺からガッとまとめながら話をして紹介していただきます。ちょっとお時間いただくという方にお話をさせていただきますので、現状のその大学入っている2月に現状でいくと、やはり今、起きているのがアメリカか、日本か、韓国か、すごい今日、そしたらもう皆さんご存知かもしれませんが、アメリカのテーパリング取り上げの問題、やっぱり不安なのがウクライナ情勢ですよね。これによって急ブレーキがかかったというのが今の相場情勢になります。で、もともと言うとアメリカに関する話はそりゃそうだろうって、アナリストとかは思っていた節はあるんですが、やっぱりコロナの状況というので、アメリカ含め日本含め景気悪かったはずなのに、結局コロナによる融資ですよね。
助成金が世の中に余った結果、これが、一部の富裕層をはじめとし、その余ったお金どうしようもない、よっしゃ、投資だで、アメリカ株や日本株、ビットコインにお金が流れて、もう現実の経済と乖離するぐらい上がり続けて、しかも上がっちゃったもので最高値更新するみたいなわけわかんない事態になった結果、より素人の方々にどんどん乗っていくっていうのが今までのこの2021年までの相場だったと思うんですね。でも、どこかで元に戻さないといけないというのが、やっぱりバイデン政権はじめ分かっていたことだったので、必ずこの金利を上げることとか、そしてインフレですよね。アメリカも物価がガンガン今上がっちゃってる状況なので、もうどこかで止めないといけないっていうのは、ずっと2021年に言われていてですね、夏に来るのか、冬に来るのか、去年の11月が本当は一度ワンクッションのはずが、案外起きず、あれ、なんかバイデンやれたみたいな、一で走っていった感じ。そうですね。そしてヤマト君後ろで、そうだね。でも終わったの。集中されてます。で、問題は今回ですよね。この1月末の時の、経済の総会があったわけですけど、そこで結構、話をします。相変わらずマニアック発信します。YouTube を始めてからね、およそ1年経ちました。このね、1年どんなだったのか。それから、よく聞かれるんですよ。YouTube っていくらぐらい稼げるの ?5 万円 ?10 万円みたいなね。実はね、まあ結構稼げるんですよ。その辺もね、公開しようと思います。ぜひ最後にご覧ください。このね、チャンネルの本当の最初の頃にとってご存知の方は多分いないと思うんですけども、何をやったかというとね、ナンパ動画です。ありますでしょ。どこが YouTube で受けそうなのかを考えてナンパするんですよね。会社の同僚と組んで3人で、ナンパをして動画を作ってました。3本作ったところでね、ぐるっと空中分解しまして、次っていうことになるんですよ。で今度はね、僕、英語が得意なやつを捕まえてですね、英語を教えるチャンネルに変えました。ナンパから英語ですよ。そうですね。それをね、結局長続きしてるんですね。そこで思ったのが、人と組むのはダメだと。こっちはね、本気ですから、毎日でもね、動画撮影したいわけなんですけども、そのね、目が三角になっちゃってるやつについてこれる普通の人いないんですよね。だからね、もう自分一人でやるってことになって、今度はね、何を思ったのか、日本語を教えるチャンネルになるんですね。もう、ナンパ、英語教育、日本語教育とバンバン、なんか1週間か2週間ぐらいでどんどん変わっていくんですよ、その頃。多分ね、日本語を教えるっていうのが始まったのが8月なんですね、去年の。これね、なんで英語を教えるとか、日本語を教えるとか、そういうことになったかっていうとね、その頃、永田敦彦の YouTube ガイドっていうのがですね、急激に注目を浴び始めて、どんどん数字が伸びてきますね。それを見て、しかもその頃確かね、YouTube が今後は教育動画に投資をしていくっていうような発表をしたこともあって、そうか、ね、今後はね、教育しかないなと思い込んでたね。一生懸命でしたよ、本当に。日本語のことをね、一生懸命英語で説明しました。すごい大変でした。去年の8月ね、僕ね、パリブレストパリっていうね、自転車のイベントに出るためにね、フランスに行ってたんですけども、そのね、時にわざわざエッフェル塔の前に行って、これはエッフェル塔です。これはエッフェル塔です。とかってやったはずです。そんな動画ね、確かどっかに残ってるはずなんですよ。まだ現場のことがもう一回と書き出しとかして、想像しようかなと思います。多分結構笑えると思います。面白いっていう意味じゃないですか。痛いっていう意味で笑えますから。そういう数字ですからね。このね、日本語教育シリーズで10本、20本、もしかしてもっとあったかもしれません。ここまでね、ナンパ動画、英語教育、日本語教育、全くなかったことでした。今だったらね、やらないですよね。今はね、僕はどうやったら普通のみんな YouTube で、ある程度再生稼げるかっていうのをそれをロジックを持っています。一番ね、大事なのはポジションです。自分の立場、得意分野、生活の財産、境遇、何でもいいですよ。僕にもう少し借金があるからね。僕にもう少しクライミングでランニングとかね。それをね、がっちり話して、その通りの話をしてくれますよ。
この中村テストなんか、それぐらいだった。そしてパッとガルビクリーニングなんてことを見てたら言ってたりしませんね。ある程度把握した上で、どれぞれに気づいてみたいなことが言ってましたよね。そのことにね、気づいたのが、フランスから帰ってきて、9月になってからなんですよね。そうですね。電話カンテンツっていうね、昭和らしいね。アダルトビデオカンテンツ。2つ目を返品するぐらいのね。の電気的ドラマ。一つは、買ったいくつ、一つはギリギリ我慢できるかなというぐらいのやつをまたしょうがない。また同じのか。ドラマの面白さとか、日本のこれなんか色のチョイスがないがちや。ならない面白しょうがなしでさ。取り憑かれたように。これ全く同じの。もう一個。地獄の止まらなかったと思う。そこでね、その彼、何によって聞いてくれて、その僕がね、全部言って、全部一個一個で。その後だから、インバランスって言っても、これ違う。新旧でも違う。これを言ういや新モデル、旧モデルで違う。僕もともとね、かなりゲームプロデューサーでそう、製造からがちょっと違うから何ミリの誤差があって、それがね、結構微妙なんよ。プロジェクトが始まればね、アーティストとかミュージシャンに徹夜で仕事してもらうために作業、必要性をね、語らないといけない。20年半ばから、やっぱ1ミリ当たっているのと、多分ね、当たらないと全然ちゃうよ。そうですね。当たってんだから。当たってんだから気になるよね。そうなんですよ。ここのトゥーボックスのこれが結構僕の中でこれはかなり絶妙な感じ。ガンガン行くわけですよね。これはね、多分嫌われる原因だってことが分かったんですけども、これはね、僕の気にしてられないから。細かい理屈を褒めながら、マシン全く同じものをセットして、あ、あるわけない。多分ね、埋もれちゃうと思うんですよ。それからね、実は、グッドとかバランスとかも結構気にしてるんですよ。横の木がさ、これも微妙に違う。黒、ちょっと黒紺色っぽいやつ、もう一個肌色違い、それしか選ぶんだよ。それ、微妙に横が手前が。だからこの娘がこれ結構適切な感じで、要は、イタテックス配給だったけど、ちょっと広いがちゃんと結んだら。微妙はない。ちょこちょこと細かくやってるんですね。だから僕のポジションっていうのは、もちろんこれ、一つに住んでるっていうこと。同じ靴ばっかり変わらない。話すっていうこと。これだなっていうのを気づいて、一気にその方向にチャンネル順が決まったのが、去年の2019年の9月ぐらいですね。ちょうど1年前なんですね。それまでに、再生数100いくかどうか。はい、今日お願いします。そんな感じでした。それがね、この路線に変えてから結構すぐですよ。500、1000、伸び始めたんですね。パラワのね、中村さんも、甲斐のマサさんも、柄にもないことはやってないじゃないですか。自分そのもののポジションを把握してやってますよね。だから伸びるんですよ。はい、そこが肝なんで、そこ外して、無理やり柄にもないことをやっちゃっても、なんでお前そんなこと言ってんのっていう感じで、ネタがね、ちょっとぐらい面白くてもね、誰も見てくれないんですよ。面白いですよね。僕もね、そこに気づいたのが、今からちょうど1年前でした。前置きが結構長くなっちゃったんですけども、お待ちかねの収益に参ります。はい、各月の収益ですよね。Google のね、すでに振り込みが終わってて、確定してる分だったら言ってもいいということになっているので、申し上げます。2019年の8月、9月、10月あたりは数千です。2000、3000のレベルですよ。簡単じゃないな、なかなかと思って、思いました。これはね、なんとチャンネル、教育系チャンネルで中と自分だったそうです。それがね、忘れもしません。その11月にこの動画が終わったりしまして、その収益が振り込まれたのが今年の1月、2月なんですけども、1月にですね、2360.9 ドル、US ドルですね。2月が3318.63 ドルです。ね、この頃はアメリカとフィリピンになかなかいいじゃないですか。このまま5000ドル、1万ドルとかいくのかみたいな。5000ドル、1万ドルって言ったら50万、100万ですよ。いいじゃないかと思うじゃないですか。そうね、いかなかったんですけどね。あれって感じで、3月からは12、3万円を作っちゃう。ちょっと地味っていうかね、12、3万ぐらいで定年しちゃってるんですけど、YouTube リコメンデーションちゃんと見るし。みたいな。巻き爪の動画、あのクオリティで。
もう一つだけ1230のピッチやから。ああ、っていうとね、あれからはい。 12、3年ぶりかですよ。YouTube すごい研究されて僕もね、カメラの前一人で勝手なこと喋ってね、YouTube に入れて、ちょっと小時間になってるらしいということで、当時ね、俺もやりたいっていう、ね。マナちゃんも盛り上げた。でも、今何やってるやつあるんやけど、僕の方が。あれもレコメンドに入っとって。YouTube 見てます。急激にの方が。続けていけば。おもろいかなと思うけど。そうしたら、ちょっと見るみたいな。さっきも言ったけど、これね、結構有力な発見だったりしてるんですよ。その時にね、亡くならなかった時に、YouTube のデータを見せてもらったら、大体通とか見るとね、僕と同じか、僕より多いのと来月か再来月に多分12月から、そのぐらい振り込まれるからってね、話をしてるので、電話の中でね、当時の中村さん、休職中でね、ちょっと仕事が終わって、次の仕事を探してたんですけども、ただなんで5万とか6万で月にね、生活やってるなんて言ってたので、じゃあ1500週間でいいじゃんってね、とか消しかけたら頑張ろうかなって言ってましたよ。はい。動画で残ってると思います。これからなんかですね、その後ね、変化が起こったのが、4月、5月です。世界的にね、コロナのパンデミックの影響で、外出自粛が始まった頃ですよね。はい。そのせいだと思うんですけども、急激にね、僕のチャンネルの再生数が増え始めました。その頃ね、東北の単価が下がってしまったんですね。有名な YouTuber がやってて、長いというの動画がたくさん上がってますけども、僕の場合はですね、単価の低下もあったんですけども、それ以上にその再生数の上昇がきつくてですね、収益がバンバン伸びてました。その中でね、特に盛り上がった日がありまして、この日です。この動画の日ですね。僕の登録の3万人達成、中村さんの1万人達成、マサさんの1000人達成、ね、13、4年前にね、マニラで遊び狂ってた93人がね、YouTube で数字を達成した、それがまるっきり同じ日だったんですよ。こんな奇跡ってあるのって思いましたね。YouTube を始めてそこそこまで行くってだけですごいじゃないですか。もっと思うんですよ。多分ね、100人来るの意外じゃないかなと思うんですよね。それなのに、普通の3人揃って3万、1万、1000をね、同じに達成するって、こんなの何分の1の確率ぐらいですよね、感じないですか。こんな動画上げた日なんですけど、今だにどう6月9日で、月中ですよね。僕ららしい。その頃の数字なんですけどね、振り込み時にね、6月が27万8,111。前はね、シンプルに米ドルで決まったんですけども、この頃すでに普通に入っていたので、受け取ってる方は自分の責任があとの金額になりますね。で、7月に43万2,263円。8月に51万8,459円という感じで伸びてきています。9月のね、分もほぼ確定はしてるんですけども、これはルールで言ってはいるんですけどね。今度ですね、このままね、90万、100万と言ってほしいですよね。どうなることやら。でもまあね、YouTube のしょっちゅうパラメーターを変えてるかって、みたいなことを言ってても、でも YouTube が勝手に拡散してくるな、止まんないな、楽天だな、なんていうみたいな年もあるのか、どっちもいてもね、なんか昔から近くてね、今日は何が一体何が起こったんだみたいなね、時もあって、全く関係はしないんですよ。まあ、こんな感じで僕も、こんな感じで。50万、100万、1000万売り上げ上げてきて、日本でビジネスマンやってたこのね、目まぐるしくはなかったんですけども、新生活から4、5年くらいの経験もね、もしかしたらこの1年でたかもしれません。いろんなことを考えてね、いろんな人があってね、いろんなことをしました。今後のプランですね、まずはね、続けることでしょうね。以前はね、毎日更新というか、週6くらいの更新にこだわっていて、こんなこといつまでやってるのかなと思ってました。そういう時代でした。今はね、火、木、土、日、週4更新もしてます。このくらいだとも、まあまあ余裕がありますので、今後はね、こんな感じでまたもう1年、なんとかやっていけたらいいなというふうに今ね、思ってます。1週間後か2週間後に変えたいかもしれないですけどね、まあ今のところこうやって思ってます。本当ね、なんとか1年やりたいという感じなんで、もう一度なんか続けたい。それがね、今の一番の目標なんですね。YouTube って完全にフリーランスの仕事なので、しかもサボったら提案とかで怒られるとか、そんなのもないんで、サボるので、やりたってやめたのが簡単なんですよ。だからね、とっても続けるのが難しいなっていう感じ。
それから2つ目は、やっぱね、YouTube でね、研究を狙いたいですね。で今ね、4万数千人の方に登録をしていただいたので、ちょっと5万人いきたい。だから、その1年は、ここまでですぐにもっといろんな人にいろんなことを考えてみましょう。それからね、あとは、YouTube の始めのところをもっと大にして、自分で始めますけども、できる企業で苦労してるものが、YouTube を始めて、収益に取りたく思って、どうやら直接くらいになるくらいの収入を得ることができそうな感じです。それは、このチャンネルには海外在住者の方が多いと思うんですけども、特収入が必要なのか、それにプラス YouTube ってかなりいいです。余裕出ますよ。海外に住んでる人でね、日本に住んでる人でポジションが数倍単純に面白いんで、日本から確実に埋もれてるじゃないですか。それはね、まあ、こんだけの凡人がやってるのに、そんなに目立ててるっていうのは、海外に住んでる人、特に海外在住者の方に、そういう人たちがね、まだ身の回りに、あと10日しかないけど、1000人、結構厳しいかも。思われている方は、ぜひね、自分の素っ裸なポジションに発信できているかどうかをチェックしてみてください。誰にないとやってないかどうか、ね、知りもしないことを一生懸命調べて喋ってないかどうか、その辺ミソだと思いますよ。上ジャンルを選んでるかどうかっていうマーケティングも大事ですけども、それ以上に大事なのは自分のポジションで喋ってるかどうか。その辺チェックしてみて、伸びが悪い僕はね、声をかけてください。また、チャンネル登録してね。面白かったら、企魅力ながら、考えて、非常に魅力ながら、リアクションビデオ。ここポイントは僕が面白いと思ったコンテンツを無限に供給できることですよ。朝さんもレスリーもサリーも面白いでしょ。で、それからね、これは前から言ってるんですけども、世話になってるフィリピンというね、この国に何かしたいですね。以前にね、寄付を募って食料配布をね、させていただいたんですけども、僕の力なんていうのは、そのネタを教えてほしい。本当にその時はありがとうございます。本当に協力いただいて、コメントをね、やっぱり、そうなんだなと思います。だから、今、やっていたのは、コメント上で返すことができるわけですよ。ね、その後、ですから、そういうふうにすごく生み出すということを、なんだけど、コメントを例えば5個とか10個ぐらい、そこからね、もうピックアップして、それを動画の中で紹介する。コメントを。それね、タイプするよりやっぱり楽なの。しかも、だってそれ、タイプしてもコンテンツになるから、タイプ、そっちにしたらコンテンツになります。そういう感じ。コメントに対して。コメントに対して動画で編集する。あれはパブリックなものだけど、誰でも見る。それは OK。生 IT が出て、コメントが見れる。それをやろう。毎回3分から5分ぐらいそれで稼げる。すごくいいですね。今日こんな感じなので、もしまだね、チャンネル登録されてない方は、ぜひこのチャンネル登録を一年継続する機会になったりしますので、よろしくお願いします。じゃあ、バイバイ。で、このコメント読んだ、このコメント読んでないっていうのをどう管理しようかなとか思ったんやけど、撮影したのはもう僕も覚えてないし、向こうも覚えてないし、もうかぶっちゃってもいいやと思って。っていう感じです。それをこうリアクションビデオの前に、いつもコメントを読んでいくっていう。コメントを読んだあげく、グッドモーニングとか入れてる人おるわけよ。ほんならグッドモーニングって、グッドモーニングなんとかとかってあげた。僕は実は2017年ぐらい、マガンダン馬がね。なかなか。ここね、細かくなかなかですね。すごい。みんなが参加してくれるっていう成り立つやり方で。
喜びますよ。もちろんね、タクシー会社も喜ぶし、もっとコメントしてくれる可能性がある。そしたらまた無限にコンテンツを提供してくれるっていう。だから、僕のさ、CP の作品になってまして、僕はこの会社に出張してるタクシー会社なんですけども、むっちゃ実はうまくいきました。すごいの実で儲かってタクシーで利益で自分の生活を賄って、生活してるんですね。タクシービジネスの利益になってやっぱり、両方投資してね、成長して、さらに利益増やしてみたいな、理想的なことを決めてやってました。はい。そうですね、サラリーマンもやってたんで、サラリーマンとしてのチームでね、結構、口座にチームがバンバンとね、見上がっていくみたいなのでね、なんか最強な状態ですよ。俺強えみたいな感じです。エクセルとかね、Google シートとか、スプレッドシートに妄想することってみたいな、これが見よかったらこうなったらってこう、何人後にこうなっちゃうみたいな。ね。そのね、妄想シミュレーションの通りに、会社の利益が膨らんでいってみましたよ、実は。はい。だから、こういうな。そのふうに思ってました。でも、うまくインターネット使えるような。はい、お疲れ様です。お願いします。現在ですね、2月17日の夜9時半ぐらいだと思うんですけど、明日18日のですね、午前11時ぐらいに引っ越しのトラックが出てきます。でも、マイナス1年。東京のトリップ動画の。これも間違いじゃないかなと思うぐらいだけどね。こっちに娘のマリコの住んでる間違えてクリックしたんじゃないかと思うんだけど。多分ね、最後ね、僕は言われてないんで、あとに誰か気分を変えず、今のコンテンツは何も入ってないんですけど、マイナス1だけでしょ。せっかくだなと思って、はい、僕も梱包作業してます。今、夜9時半、明日の朝11時に引っ越しのトラックが来て、僕は引っ越しをします。マーカーティーしないで、マーカーティーしないで、引っ越しなんで、車に積み込んじゃうね、作業はどこもないです。はい、家具も動かさないで、株付きの部屋から株付きの部屋に移動なんで、まあ、今、頑張ってます。マリコのタンスの中に洋服のミニチュアしてます。ありがとうございます。よいしょ。はい。はい。自転車のトイレットに手を登場してもらって梱包の準備。すみません、倉石さん。キッチンの片付けを担当していただいているのが、はい。簡単にございます。はい。ありがとうございます。何してんの？引き続き4人で作業していきたいと思います。今ちょうどマンションの管理室、アドミン室マンションのアドミン室ノードアウトクリアなんですけど、最強とかフルアウトクリア、持ち出しとかして、荷物の持ち出しとかと解除するためにとかみたいなのを全然だって本当に必要かなみたいな感じで言うんですけども、それにひどいみたいな、要するに、そういうことが解除するみたいな、電気代出動でそんなに解除して、定時点でマーカーも出るんですよ。マンションの全然の守るためにそうかしもあるんですけども、一般的なね、日本人からすると非常に管理が見えない障害の人に、溜まった電気がほっぱらかして出るわけないだとか、マンションに据え付けられてた荷物、自分のものとしてやっていくわけないじゃないかというような、実は一般的な日本人の感覚とされていると非常に意味のない、うざいのように感じますけれども、まあ一応その許可を一
取りに来ちゃったんですよ。実際ね、この許可を取らなくて、TC3 台もあるね。工事になったら、工事センターの話なんですけど、ガムテープがなくなっちゃったんですよ。荷造りしてたら。わかります？昨日買ってたのって100プラスが約200円ちょいのガムテープ。ダクトテープとしてちゃんだけしかないの。フィリピンではよくあるんだけど、安くする代わりに、ちょっとしかない。こっち買ったこと思いますけど、ドラッグ入ってるやつでもこっち高いよね。280ペソ、600円ぐらい。高いね。これ、注意事項かもしれないですね。引っ越しの時のダクトテープ安いのかと。100円ぐらいするよね。5、6個貼り付けるようなね、やっちゃったみたいな。高いですかね。ガムテープ700円するんですね。ガムテープじゃないテープですか。はい、引き続き引っ越しのプロジェクトマークなんですけども、これからまた実は新しいコンドミニアムの仲介人に会います。なんでかっていうと、実はまだ手続きが完了してなかった、実は手続きっていうか、僕の入居のために必要な書類が全部は揃ってなかったっていうことが、有名判明。それから、部屋のメンテナンスが全部はまだ終わってなかったっていうことが判明してましたので、これからですね、部屋の鍵を一旦カードに返して、またもらうっていう作業をしたりとか、ありました。And so currently, we waiting for like a week. I have concern from Kakayagawa, but I'm going to start. Okay. And I was thinking, 何が終わってなかったかっていうと、なんか部屋のメンテナンスがまだ終わってなかったんですけど、テーブルのトークと来ました。これからね、インターネットの工事にね、もうとっくに終わってなきゃいけなかったんですけど、いろいろとあったみたいで、今日の午後やるということになったと。まあ、それはいいですよと。それは皆さん、よくよく聞いたら、そのインターネットの工事をね、奥の方に。する人たちが、建物の中に入るために、ワークパーミット、働いていくために許可証というのが必要なんですよ。何をしすごいたらいいですよ、そのコンドミニアムって。息を吸ってみてください。パーミッションの人なんですよ。みたいでネットの工事する人たちの気をワー吸ってクパーミッも大丈夫。トじゃないということで、今、なんかちらっと話しなんました。か動いた時に痛いですね。あ、こうしたら痛いですね。ああ。で、こうしたらどこが痛いの？なんか中の脇の。それから、さらに、いろいろあったら、走ってる僕が時に、ね、部屋に入居するための書類とかもとっくに揃ってるのかもしれませんって一回言われたものの気になったから、その書類の写真を撮ってくれって言ったんですよ。で、見たら、その中にいろいろと書類があるってことが判明して、僕、昨日の夜、さすがに切れてる時に、あれ、なんかちょっと痛いなと思ったんですけど、なんかの瞬間。今、部屋のこの状態で。近いもんですね。その人の子に、おはよう。まあ、そんなことから引き続き引っ越しの準備をしつつ、それがその必要です。手はあんまり使わない。入れる型を。あ、いいね。if we could just or I should not. When I go out. So, I don't need it. And that's all you need. Okay. How many keys do you need? Just the front door and who's there on the window yeah, that's it. The key is down. 大家さんのところと、ここの温度の木なんだね。書いてるのにチェックにしてる。何かなくなってるものがないかとか、書いてる。僕もどっかにあったの。誰が作ったんだけど。まあ、そのままで見てくれちゃったの。マリコがすごい大活躍だよ。仕事ができるマリコ、管理官です。うわぁ。
ありがとうね。ああ、何目がまそう。おお、もう一回もけ。おお。Okay, okay. What is the program? Bob. Uh-huh. Okay. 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 Thank you very much. これがあまりにいろんなことで起こるもんだから、すごい、すごいなんていうの、不動産エージェントのメリー・ジェーンさん、いろんなことでいちいち報告をくれるようになりました。なんか、シャンデリアの電球が切れてるけど、見つかったからまだ、調べようとなるみたいな、細かいこと電話してます。うまいよ。結構、自分が思ってた以上にいい音やな。いや、うまいことやなと。くらいは読んでてよかった。こんなにやったって。前回、これすごい簡単にするような曲なんだけど、いやこのコロナ禍のね、2年間で随分僕、物を買い込んでたみたい。わざわざ1800ペソかなんか変えて、しかも、なんか1日にが少ないようにっていう電話が出した。もうない？いや、まだ。あら、ありがとう。 NP ができてなくて。残すな。はい、やらなかった。はい。募集の。出してない。忘れ物ないかね。もう、今日中にやってる、今日中に。必ず今日中で。ここはなかったら、今日の、これでやめて、やらなかった。まあ、とりあえず、まあ、1年からお世話になったこの、古いコンドミニアムから、さよならです。子供はとりあえず喜んでくれたようでよかった。お願いします。I think they cannot come today. So can you confirm? Covering them.いやー、PLDT ダメ。今日ダメ。おい。
PLD のインストーラーが初仕事できません。なんだよ、お前。初めてなった人に警戒心ってことじゃないよ。この箱に自転車が入っております。こんな感じでホイール入ってて、バッとめくると。大丈夫、今日終わる？今日終わらないから、もう時間がないで。とりあえず荷物も積んで、バババンに開けて、なんとか。今日終わらない。昨日終わっていなければならなかった。昨日中に出さなければならなかった。今日必ずや。ヤマトはもうお腹空いちゃってて、もう限界っぽい。マリコは遅れる。人はすごい喜んでいろいろずっと頼んでくれてます。まあ、とりあえずね、徐々に片付けて、住めるようにしていかなきゃいけないかなって感じで。映画がつい詰まってるんで、どっかをリスケしないと。みんなお腹空いてるで来ない。そうしなければ。昨日出さなきゃいけないの出してないわけ。ヤマトのリクエストでそれがディレイのことにディレイさせないんですね。あと厳密にいかんと日本料理のファーストフードみたいなのがあるけど、ちょっと無理よね。今日買わないで今日買わないでこの人やっぱり相当出すかったらさすが主婦。That's fine. And then, hello? OK、じゃあ。Hello. 本当だ。どこ行ったのヤマト。ヤマト原因がな。一瞬でも止まったらね、さすが小学4年生。天ぷらどう？天ぷらの弁当。You're very simple. You're very simple. 唐揚げなんか寂しいな。唐揚げ丼。山本家の唐揚げ丼に比べて寂しい。東京ロケの唐揚げ丼。だいぶ寂しい感じ。いただきます。さわかー。東京東京も昔に比べて全然いいんだよ。They always complaining about this, right? But now it's okay, I think. They are improving during 10 years. They got good. They got good in Japanese school. Before it looks like a practice only. Practice only. 昔の東京東京みたいにめちゃくちゃなんか、この味何っていう感じでなくなってますね。違う。弁当lang kasi. Parang lunch box. The sauce. ちょっと、ね、誰の染みたカツ丼のご飯。まあ、でもちょっと、ベリースイート。どう美味しいじゃん、カツ。Very hungry. Very tired, di ba? Ang alam din ako man po. Kumain. Kasi ito. Sulit. 大人用だと思うけど、弁当なんで全部使うし。山本も全部食べました。お腹すいた。すごいじゃん。
Oh, you want just like this? It's not. Ito, oh, hygiene. Just by sunblock spray. ドンロックスのスプレータイプのなんかこう、壁や床やもう拭いたりするための洗剤があるそうです。怒ってます。皮膚のパラットの気に入ったものがなかったので、ちょっと違うスーパーマーケットに行きたくないですか？ダメ。はい。2軒目のスーパーマーケットに来たけど、まだ品揃えがやっぱり不満ということで、ないので。すごい見てる、すごい見てる。違う。ドラマットが OK で、ガスパン、OK、and then? マッケ。ジョンロックスプレーも OK だな。Wala pa? Okay. お気に入りのブランドとかあるんで、絶対にです。だからだな、ちょっと、絶対違うブランドのものが欲しいするとまだ文句言ってない。Later when I go home, I will show you which one I like. And what's in the list? 色、ブランケ。Oh, it's in the department store. For breakfast and lunch. Let's buy breakfast and lunch. It's bites, tasty bites. What flavor is that? これ Ano yung flavor? Ha? これかな何アイス。誰かアイスクリームだって、ナイツな。Let's go home and then don't be moving. Yeah, let's go. I have lots of things to do. Don't be moving. 何それ？コーヒーキャンドル？これ？この人今？なんかすごい焼きの大丈夫？なんでこれできるのWe're going home. Hi. 引っ越しお疲れ様でした。疲れた？ Very tired. でもいいでしょ？ The rent is same as before. Better. Right? お疲れ様でした。なんか食べるちょっと。Let's eat something. まあ、どうですか？デリバリーな。マクドナルドのフレンチフライとアイスクリーム。はい。お疲れ様です。いや、お疲れ様でした。バイバイ。引っ越し終わりました。はい。じゃあね、お疲れ様です。よいしょ。バイバイ。バイバイ。Subscribe. Subscribe. Subscribe. このチャンネルでは自分で選び取る。ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢では、海外へ自分とか、海外へ積極的に回していくところに、海外に行くとか、海外への自分に関しての分かりやすい会話の選択肢で、あとは見てみる。それからね、このチャンネルの新しい情報を積極的に見ていこうとかは、ぜひチャンネル登録してください。ベルも開発していただくと、そちらの方もよろしくお願いします。それからツイッターの方でも生徒とかのニュースとかにしてますので、そちらの方も。じゃあ今日はこんな感じで。
まあ、そういう打つな。いろんなやつにしようかな。俺が目立たんもんね。これが目立たんすね。汚れがね。はでも残念ながらも、タイプの25点の次、これしかないよね、色は。これしかないってすごいよね。全部これになる。なんかちょっと、もうはちょっと違うな。なんかよくわからんけど。ラバースラム。Good afternoon.
中小企業、個人事業主向けに毎年大量の支援制度が出ております。知らない人は損をして、使っている人だけ得をする。今回はですね、4大補助金、まとめて解説してまいります。本日の内容です。1、個人事業主中小企業向けの4大補助金について。2、定番の3つの補助金、最新情報。3、昨年から開始の事業再構築補助金の現在の応募情報について。4、経営業務の一言、決定を生かすということで、今日はですね、個人事業主、中小企業向けの4大補助金、プロジェクトを開始するという情報についてお伝えしてまいります。中小企業向けの YouTuber の活動です。この YouTube チャンネルでは、寄付金補助金等の情報を日々配信しています。個人的な商店会を含みますので、正確な情報は、ハンドソフトホームページ等でご確認ください。なお、出店の情報については、YouTube の概要欄に記載しておりますので、そちらの方からご確認ください。1番、個人事業主中小企業向けの4大補助金ですけれども、1つは、販促にも使える小規模事業者持続化補助金、そして IT 関係やパソコンビジネスに使える IT 用補助金、サービス業も小売業も卸売業も様々な業者が使える本気補助金、建物の改修等の費用も対象となる事業再構築のこれらがですね、4つの大きなですね、補助金となっています。これは事業者は毎年のようにいくつももらっている方がいらっしゃいます。もらってない事業者の方はですね、ずっともらえていないという状況なので、一応チャレンジされてみると良いかと思います。2、定番3つの補助金の最新情報ということで、まず1つ目、持続化補助金。ということで、現在募集中なのが、定款制リスク型ビジネス枠なんですけれども、3月9日まで、それ以外に一般型に関してはですね、次回未定ということになっております。一般型の次回についての情報ということなんですけれども、小規模事業者持続化補助金ということで、販売促進等の費用をですね、支援するということで、次回からですね、特別枠が創設されるということになっております。通常枠は50万円まで、成長分配強化枠は200万円まで、新陳代謝枠は200万円、インボイス枠は200万円ということで、3分の2からですね、4分の3の補助ということになっております。持続化補助金ですね。対象となるのは小規模事業者であることということで、商業、サービス業等であればですね、常時使用する従業員の数は5人以下、サービス業のうち宿泊業、娯楽業に関しては20人以下、製造業、その他の業種全般に関しては従業員の数が20人以下というような要件があります。これ以上多いところはですね、申請ができないということになります。そして2つ目、ものづくり商業サービス補助金。昨日の動画の方でアップしておりますので、詳細については昨日付のですね、動画をご確認ください。各種設備投資に使えるというものになっておりまして、通常枠はそれ以外に3つの枠があります。従業員の数によって750万円から1250万円まで。そしてグリーン枠に関しては2000万円という枠になっております。応募期間は5月11日までとなっております。そして IT 導入補助金、今年度からデジタル化基盤導入枠というのがですね、追加されるという情報が出てきております。日経新聞の報道によりますと、2月中にも申請の受付を始めるということです。中小企業庁の資料によりますと、通常枠以外にですね、デジタル化基盤導入累計、IT ツール、パソコン、レジ等がですね、補助されるというものになっています。会計ソフト、受発注ソフト、決済ソフト、EC ソフトに関してはですね、補助率を引き上げるということで最大350万円まで、クラウドの利用料2年分をまとめてですね、補助するということで2年分をですね、前倒しで補助してくれる。さらにパソコン、タブレット、レジや券売機等のですね、購入もですね、対象に追加するということになりまして、パソコン、タブレットは補助上限10万円、2分の1まで支援。レジ券売機については上限20万円、補助率2分の1となっております。今回の新しい累計なんですけれども、50万円までは4分の3の補助、350万円までは3分の2の補助ということで、2段階に分かれたですね、補助が受けられるということになっております。昨年から開始の事業再構築補助金についてなんですけれども、現在2月17日から応募受付が開始されておりまして、3月24日締め切りとなっております。3月24日を過ぎますと、その次の回から制度変更がありますので、ご注意ください。現在募集中のですね、事業再構築補助金について、通常額は100万円から10円数の8000万円で、補助率は3分の2、予想3分は2分の1となっております。他に卒業額、通常額、グローバル、類似回復額等ありまして、それ対象の経費となるのは、建物費、建物の建築、改修費、機械装置、システム構築費、技術導入費、外注費、広告宣伝費、販売促進費、研修費用等が対象となっております。通常枠以外に緊急事態宣言特別枠、最低賃金枠、大規模賃金引き上げ枠等があります。事業再構築補助金3月24日締め切りと
となっておりまして、繰り返しになりますが、それ以降の回になりますと、条件変更ありますのでご注意ください。4、提供の人が欠点を生かすということで、今日の一言、たくさんの欠点を抱えているような人の方が、多くの友人、つまりリンクを持っている。たくさんの欠点を抱えているような人の方が、多くの友人、つまりリンクを持っている。アイデアハックス、今日すぐ役立つ仕事のコツと習慣、原尻純一さん等の書籍から無能だと自覚しているほど、友人を広げやすい、リンクを広げやすい。そういった人と人をつなぐネットワークハブとなっている人は、自分の足りない才能や知識などをネットワークで補って言えるかもしれません。足りないからこそ人に任せ、人と人を組み合わせて、彼らをプロデュースすることで、自分自身をですね、高めることにつながる。できることではなく、できないことに目を向けてみると、新しい自分の能力が見つかるかもしれません。今日の人も、たくさんの欠点を抱えているような人の方が、多くの友人、つまりリンクを持っているアイデアハックの世界ですね、今日はご紹介しました。と、本日の内容です。現在募集中の 4W が中小企業個人事業主体の利用者を2021年、2022年間で、この随時行われていますので、ご注意ください。毎年多数のご協力が出ています。来年以降、2020年で、という方はですね、紹介をしていただければというふうに思います。それで、今日はしながら見に残っていきましょう。それでは、皆さん、お会いしましょう。See you. 実質無利息で借りられるコロナ融資。実は、まだ受けられます。今日の技術と税金については、税金が当チャンネルは私、このようにしか世の中で早くは税金に関することを、そういうことをできるだけ近いに、拡大で分かりやすく解説する、こんなチャンネルでございます。ということで、今日のテーマはこちらです。オミクロン蔓延でまだまだ先行き不透明、日本政策金融国の実質の利息のコロナ融資、まだ受けられますかということで、今回は個人事業主、法人向けの、内容になっております。早速ですが、融資審査は以前よりちょっと厳しくなっているんですが、先月12月にですね、補正予算が成立しまして、なんと年度末、2022年と3月末まで延長されています。保証協会、制度融資などのコロナ融資はもう終わっちゃったんですが、この政策候補さんのコロナ融資はまだ生きてますので、年明けてからまだまだ業績が芳しくないという方はぜひ活用をしてみてはいかがでしょうか。詳細はこれからご説明するんですが、無利息、低金利のこんな融資が出てくることっていうのは、今後ほぼないと思われますので、この機会に資金調達が必要な方はぜひご検討ください。はい、ということで、今日のコンテンツですが、まず1番、政策候補の通称コロナ融資って何なのか、その条件面等についてお話をしたいと思います。そして2番、申し込み手続きと必要書類に解説をしまして、3番、非常に多い質問ですね。この融資制度に関するご質問、よくある質問について回答をさせていただきたいと思いますので、それで見ていただくことによって、コロナ融資の全体像が分かると思います。それでは張り切っていきましょう。はい、それではまず1番、コロナ融資って何ですか。ご存知の方は私を兼ねて聞いていただけたらと思います。正式名称は新型コロナウイルス感染症特別貸付、これをコロナ融資と呼んでいるんですが、政府系の金融機関である日本政策金融公庫さんの方で運営されているものになります。昔からこの政策候補さん、国金というので呼ばれていましたので、国金という名前の方が馴染みがある方が多いのではないでしょうか。さあ、まず融資限度額なんですが、こちらマックス8000万ということになっております。無担保、無保証であることっていうのが大きな魅力なんですね。そして融資期間は、これに関しては正直なところ融資審査によって変わってきます。なので絶対的なものではないですが、最初設備投資資金であれば20年、運転資金であれば15年というふうに考えてください。そして、据え置き期間ですね、これが設けられています。最長5年間の据え置きがございます。で、私自身も一人の中小企業経営者として、やっぱりまずは自分自身が実験台になって、それから情報発信しようということで、昨年末、実はこのコロナ融資を受けております。で、融資審査を受けて、私の場合はこの据え置き期間2年でした。2年間は利払いだけで、この利息も後でお話しするんですが、実質免除されるという感じですが、最初の2年間は返済がいらない。これもすごく助かるんですよね。リスクを受けているような感覚ですよね。そして金利優遇があるということで、実質無利息の場合に、まずそもそものこの金利が非常に低いということが言えます。こちらは一つの例なんですけれども例えば2021年11月の時点で1500万ほど借りましたという場合は、通常海外等があった場合の基準金利
0.21% なんですけれども、これが当初の3年間に対しては 0.9% 引き下げられることになるので、結果 0.31% という、ね、低金利が適用されることになります。この低金利が適用されるのはあくまでも6000万円までということになります。そして、さまざまな条件はあるんですが、法人だけではなくて、個人事業主さんも対象になっています。で実際、これ以外にね、利息の免除というものがあるんですが、これは後ほどお話をしましょう。以上がコロナニュースの概要ということになってまして、大事なのは条件ですね。受けられる条件です。はい、さまざまなものがあるんですが、コロナの影響で一時的な業況悪化より、かけがいとして、かつ中長期的に業況回復し、発展する、つまりね、回復する見通しがある方がね、条件になります。さあ、そして具体的な条件なんですけれども、これなんですね。最近1ヶ月間の売上高、あるいは過去6ヶ月、直近の、ね、1ヶ月を含んだ平均の売上が全3年のいずれかの年、どの年でも OK です。いずれかの年の同じ、ね、期間と比較して 5% 以上減少している。ざっくりね、売上が 5% 以上落ちているということなので、給付金なんかと比べるとね、条件は